ずつ紹介しますので、私の清掃と言ってね、いいぐらいのね、YouTube ライブのおなじみの服ですね、これね。上のサイズが、ね、この、これのサイズが、サイズがね、あんま言いたくないんですけどね。まあね、はい。見てわかる通りね。ディスコでね、上。ケトレックスさんなんですね、これ。今、下がですね。下のサイズがもうこうなってますね。こうなってます。これね。ここかな、こんな感じでね。まあね。ここがね、キャピキャピにね、この、このね、周りが詰まるのがね、この、ズーマパンツのいいところですよね。ブルマパンツね、裏はねこんな感じです。そう、このねまあ縫い目ですね。まあこれね、はい、ここ内側ね、こんなまあ懐かしいですね、体操服っていったらね、こんな感じでですね。でちゃんとここもね、それもちゃんと詰まってますね、ここ詰まってます、ここ。まあ、こんな感じです。詰まってます、ここもね。詰まってます。ここも詰まってます。まあね、こんなん見ても何も需要ないでしょうけどね、ここね。詰まってます。こんな感じのご紹介でございましたね。まあね、こんな感じです。私の以上、これが清掃でしたね。清掃。まあ、裏見せたと思います。こんな感じでね。こことか、ほんと、ね。こんだけですよ。手ね。手のひらとか。ね、私の手をね、見たことない人でしょうけど、が多いでしょうけど、ね。こんな感じです。では、終わります。パッパラパッパ。パッパラパッピー。パッピー。何かの水でしょ。ね。ふぅ、行きますかね。1、2、3、なんだ、ほお布団行かない、行きませんよ、お布団、お布団行かない、行きませんよ、うん、ね、こんだけしか布ないのに、同士歴3ヶ月分ですよ。パンツ履いてますよ。なんでパンツ見せんだ。パンツ履いてますよ。でもね、この色しかないんだよな。ね、そう、ピーマン色とかね、一応あるみたいですけどね。そうね、チコピーさん、これ期待してますね。チコピーさんライブでもね、期待しております。ブルマこれが2700円ですよ。この下がね、上が布を多い規制して、ね、ね、そう、広告収益2ヶ月分高すぎる。ね、そう、チコピーさん、これ今からの時期は最悪ですよ。チコピーさん、死ぬ文字何やらしてんの、チップちゃん。
にかけるもんなんか。白地獄。